はい、皆さんこんにちは。遠くに丹沢の山並みがご覧いただけると思います。ここは神奈川県横浜市泉区泉町ですね。相鉄泉の線泉の駅に来ております。この相鉄泉の線は1976年に開業、相鉄のね、本線の二俣川駅から泉のまでが最初開通したんですね。そして1990年、平成2年に泉中央まで延伸して、1999年、平成11年に湘南台駅まで延伸をしたということであります。この丹沢の山並みがね、夕景と重なって非常に綺麗なわけですけれども、昼間の時間帯はですね、さすがに各駅停車のみの運行のようであります。自分が毎日乗ってらっしゃる列車、休日に乗られるとたまに違った視線で、景色をお感じになることができるかもしれません。週末お出かけになってみてはいかがでしょうか。ご視聴ありがとうございます。今後ともご視聴よろしくお願いいたします。